じゃなくて天井よ。魔法で夜空みたいに見えるだけ。ホグワーツの歴史という本に書いてあったわ。はい、ここでお待ちなさい。名前を呼ばれた生徒は前に出てきなさい。帽子が寮を決めてくれます。ハーマイオニー・グレンジャー。どうしよう、大丈夫、リラックス。ああ、そうだな、決まった。グリフィンドール。よくやった、やったな。やったな。ドラコ・マルフォイ。スリザリン。スーザン・ボーンズ。ハッフルパフ。ハリー・ポッター。難しい。こいつは難しい。勇気であふれておる。頭も悪くない。才能もある。そして自分の力を発揮したいと願っている。さてどこに入れたものか。スリザリンはダメ、スリザリンはダメ。ほう、スリザリンは嫌か。いいのかね。君は偉大になれる。その素質は十分に備わっておる。釣り去りに入れば間違いなく偉大なる者への道が開けるのだが、いやかね。お願い、どうかスリザリン以外のところにして。スリザリンだけは。それほど嫌だというなら、それならばグリフィンドール。イエーイ、ポッターを取った、ポッターを取った、ポッターを取った。姉、ちょっと聞いて聞いて。ハーマイオニーがささやくのを聞いた。外の空のように見える魔法のようだ。ホグワーツの歴史でそれについて読んだ。マクゴナガル先生が静かに1年生の前に四つ足のスツールを置いたとき、ハリーはすぐにまた下を向いた。スツールの上に尖った魔法使いの帽子を置いた。マクゴナガル先生が長い羊皮紙を持って前に出た。私があなたの名前を呼ぶとき、あなたは帽子をかぶり椅子に座って仕分けします。グレンジャー・ハーマイオニー。どうしよう、大丈夫、リラックス。ハーマイオニーは椅子に駆け寄りそうになり、熱心に頭に帽子をかぶせました。グリフィンドール。お、帽子が叫びました。ドラコ・マルフォイ。マルフォイは自分の名前が呼ばれると威勢よく前に出て、すぐに願いを叶えました。スリザリン。ほら、スーザン。ハッフルパフ。ポッター・ハリー。ハリーとして一歩前に出ると、ささやき声が突然小さなシューという炎のようにホール中に響き渡った。うーん、
彼の耳元で小さな声がした。難しい、非常に難しい。勇気、なるほど、頭も悪くない才能はあります。なんてこった。そうです、そして自分自身を証明したいという素晴らしい渇望、それは興味深いことです。それでどこにあなたを置きましょうか。スリザリンじゃない、スリザリンじゃない。スリザリンじゃないでしょう。本気ですか。あなたは素晴らしいかもしれません。あなたの頭の中に全てがここにあります。そしてスリザリンはあなたが偉大になる道のりであなたを助けます。お願い、お願い、スリザリンはやめて、スリザリンだけ。そう確信しているなら、グリフィンドールになった方がいいですよ。イエーイ、ポッターを手に入れた、ポッターを手に入れた、ポッターを手に入れた。浜谷のささやき声が聞こえた。お前らさん、スタヌスラみたいな魔法使いだ。私はホグワーツの歴史を読んだ。マッコナガル教授が学生の4メートル前に立って、個人的な椅子を落ち着かせるのをすぐに見下ろしました。椅子にビジネスハットを置いた。マッコナガル教授が長い原稿を持って前進した。魚を食べるならベルを鳴らして椅子から転げ落ちたらできるよ、ハマイオン。レッツチル。ハーマイオニーは椅子に沈みそうになり、熱心に帽子をかぶった。グレインドル。帽子は破れた。マルブキドルコ。マルブキドルコ。マルブキが自分の名前を呼ぶと前に突進し、彼はすぐにやりたいことをやり始め、即刻裁かれる。一つのスリダリン。おい、スーザー。フープープープー。かわいいハリー。うん、僕は可愛いハリー。ハリーとしてハリーがそう言うと、小さな鎧が小さなエビを部屋中に広げた。ふむ。耳元に小男がいる。ハードハード、もちろんイングランド、悪くない。はいはい、あなたは馬に乾いています。どこに置くの。ノースリデリン、ノースリデリン。あなたはスリザリン生ではありませんよね。ファンキー、すべてが暖かい場所にあり、スリザリンはあなたをリラックスへと誘います。スリデリンじゃない、ただのスリデリン。そう、そう考えると、そんな風に回ることができます。イエーイ、ラベ発見、ラベ発見、ラベ発見、ラーメン発見、ラーメン発見。